自分に優しくできない人が人に優しくできるわけがない。失恋してから私は自分にずっと厳しかった。朝鏡を見るたびに足りなかったところばかり探していた。もっと魅力があれば、もっと気が利けば、もっと選ばれる人間だったら、そうやって責め続けていたら、気づかないうちに他人にも厳しくなっていた。心理学者クリスティン・ネフによれば、心を支えるのは自分への思いやりと、自分だけが苦しいわけじゃないと知ることと、今の自分に気づくことだ。自分に鞭を打てば強くなれるわけじゃない。痛みに慣れて他人の痛みにも鈍くなるだけだ。自己否定は自分の中だけで終わらない。周りへの優しさまで削っていく。だから今日は自分にかける言葉を一つだけ変えてみよう。なんでこんなこともできないじゃなく、今は辛いよなでいい。大丈夫。あなたの優しさはなくなったんじゃない。少し傷ついて出せなくなっていただけだ。